皆さんこんにちは、アロマサロンエンパワーの宮里です。最近私たちのハマりのメタパワーシリーズなんですけど、この私はオイルを、口の中に垂らしたり、このビーズをプシッて噛んだりするんですけど、この中にシナモンも入っているんですよね、ブレンドオイルとして。何だった？何と何？はい、グレープフルーツ、レモン、ペパーミント、ジンジャー、シナモンが入ってます。で、このシナモンって私シナモンのオイルだけをちょっとホットにして飲んだこととかもあるんですけど、ほんのりなんか甘みを感じるんですよね。うん、でもちろんこれにも入ってて強くその甘みがあるわけじゃない。うん、でもちろん砂糖とか糖質ではないんですよね。うん、でも甘みを感じるっていうのがあるので、もしかしたらこの脳というか体がその甘みみたいなものを感じることで、もうそれで満足をして甘いものを減らせてるかもしれないなって思いました。うん、うん、そうですね。いやいや、それはそうで、食事の後の甘みが、デザートが欲しくのは甘いのなんか欲しいからっていうのがあると思うんだけども、実際それこれを取るようになってから確かに甘みがあって、水筒の水と混ぜてでもちょっと甘みが感じていたんで、確かに言ってる通りだなと思う。なんか私はあんまりこれを取ることで甘みをとかっていうのはすごく意識してるわけではないんですけど、で、あなたがすっごい甘いのを食べる人だったよね、結構ね。そうですね、右から左までね、欲しいケーキがあったら食べたいなっていう、ドーナツだったら昔はね、1箱10個入ってたらそれ10個1人で食べれるぐらい、今はもうそんなにまでって言って5個ぐらいは食べちゃうんですけどねあったら食べるぐらい好きってこと。でも私もなんかこのご飯食べた後のなんか甘いものっていうのはやっぱり欲しかったんですけど、ここがそのオイルとかをもっと意識して取るようになったので、なんかで、甘いものを取らない姿を見て、その本当に姿を見て私もちょっともう一回改めて意識して取りたいなって思ったんですよね。でそのこれを取ることで本当にお口がなんでしょうね、なんかこの脳に信号がいくのか、なんかよくわからないんですけど、なんか本当に無理やりこの食べないように我慢してるとかではなくて、自然と欲しくないし、体が動くのでいろんなことをやれちゃう。あ、これもやろう、あれもやろうとか、なんだろうな、人ってこの目標がなくなると、食べ物に意識があって、余計悪循環にこうなんていうの、このやりたいこととか、これやりたかったのにできなかったなとかっていうのはなんかちょっと多かったんですけど、これを取ることでこのこれもやろう、あれもやろうって結構リズムよくというか、やる気が出てくるね。そうね。うん、なんかでだから甘いことに脳が意識あんまりいかなくなったというか、頭に甘いのが浮かばなくなるのかな。そうかもしれない。まあ人によって、いやこれ食べたら絶対そうなるとかってですけど、私たちの体験で、やっぱり自然に、コントロールもしやすいかも。なんかこの私スコーンを手作りでやるの大好きなんですけど、簡単なホットケーキミックスで、でそれをプレゼントしたりとかね、大好きなんですけど、でやっぱり作ると食べちゃうっていうのが今まであって、美味しいからめちゃくちゃ食べちゃうんですよね。でもやっぱりこれも取ってるしっていうことで、一個に抑えようとか、気持ちというかのコントロールがしやすくなってる感じがする。そうだね。うん、さっき自分が食べなく、この甘いものをすぐもういらないよ、もういらないというか先に食べないっていうようになって姿を見たっていう話言ってましたけど、本当にそうで、その取ってるこれを取るようになってから、まずその甘いものをもうまずいいっていう感覚
になる、うん、でどうしてもあの人って甘あの習慣として僕も知って体験的にも言われているのは、甘いものとかを食べてしまうともっと欲しくなるっていうのが、うん、その甘みの特性っていうのがあるらしい、人間の体的に。だからもうさっきドーナツの話でも、本当に一つ食べると二つ食べると三つ食べてどんどん止まらなくなる。なんかね、その砂糖は中毒性があるって言って、うん、でなんか一時期こっちが食べなくなったから、えー、ってなんかふ、うん、とっても不思議で、私の方が昔は食べなかったんですけど、食べない姿を見てなぜか私がもっと食べるようになってしまったんですね、うん、だからすごいことになったんです、体が。で、甘いものを食べると疲れるので、うん、なんか疲れ、その血糖値というか甘いものをね、うん、あの食べるとガンって上がって、でガンって下がっちゃうんですよね。そうするとまたあの空腹みたいな感じに錯覚するんです、うん、頭がね。そうするとまた甘いものを食べたりとか、なんかご飯を食べたりとか、いろいろあったんですけど、うん、それがやっぱりそのこれで私の中であんまりこう甘いものとかに意識がいかなくなったので、うん、このね、なんかその甘いものを食べる頻度も少なくなってるし、うん、量も少なくなってるし、うん、ねっていう感じでね、なんか空腹感も、あの強い空腹感がそんなに感じられなくなってる、うん、そうだよね。あの別にその急激に甘いものをやめないといけないっていう、うん、そういう強い意志とかっていう関係なく自然になってきてるっていうところなんだよね、うんうん、そうで、なんかこのね、この間韓国人のお友達の家族と会ったんですよね、うん、でその韓国人のお友達は、アメリカ人の方と結婚して、旦那さんがねアメリカ人で、でそのでもなんで子供たちもこんなにこうスリムないい体型をたあの保ってるのって言ったら、まあお家ではそんなにあの甘いものをあげてるわけじゃなくて、まあ、食べないわけではない、その自分の両親のところに行ったらやっぱりおじいちゃんおばあちゃんがね甘いものあげたりとか、私たちもあげてたんですよね、その時は。会った時にいっぱいちょっとお菓子あげちゃったんで、ね、そうそう、だけど、お家ではあのお腹空いたらフルーツをあげてる、うん、置いてるって言ってたよね、うん、フルーツを置いててそれを食べてるって言って、なるほどなと思って、うん、それも私にとっていい刺激になったっていうのもあったんですよね、うん、だからそのやっぱり習慣っていうのは、あの私クリスマス前にちょっとあの甘いもの本当にちょっと控えてみようと思って1週間ぐらいやめたことがあったけど、うんうん、それクリスマス時期だったからクリスマス前っていっぱいもらっちゃうんですよねそれはあクリスマスだからとかこの人からもらったからってちょっと食べたら、この2ヶ月ずっと止められなくて、本当にどうしちゃったんだろう、どうしたらいいかわからないぐらいあのちょっと困ってたんですけど、これ取るようになって本当に私は減らせたので、うん、すごくおすすめだなって思いました、うんうん、ね、みんなそういうの甘いものってね、あの今の世の中すぐ手にしやすい環境にあるんで、うん、でもそれのね、それ打ち勝つのはね、なかなか大変な、石とかでは難しいけど、うん、これは私の経験上、うん、体験上なんかサポートしてくれるかなって、うんうん、でイライラの甘いものをあんまり取らなくなると、うん、イライラが少なくなってくるっていうのはあるかなって思います、うんうん、そうだね、うんうん、そう、私の体験でもその意思に関係なく、そう急に変わったって見られてるのは、その意思に関係、私の意思がこれ食べたいとか、もちろん食べたいっていうのはあるんだけれども、何が先に来るかって言ったら体の方がこれいらないっていう、ね、うん、うん、あ今それじゃないし、なんていうどっちかというと打ってこう、あもうこのなんていうずっと甘い匂いの中にずっと食べてももうお腹いっぱいの甘いの中にいたらちょっと気持ち悪いでしょ、うん、そんな感じぐらいもう打っていらないっていう感じの、うん、本当に不思議なぐらいだね、うんうん、だからそのまあ皆さんが本当にやってみて、うん、そこも多分ね、それぞれちょっと体験が違ってくるのが、うんあると思うので、うん、でもいい刺激でした、うん、ありがとうございます、はい、はい、いつもご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録、そしてグッドボタンよろしくお願いいたします。ではまた。